給食の時間です。毎日給食牛乳に切れてます。だって毎日牛乳飲むと口臭くなるし牛みたいになっちゃうんだ。もう文句言わずに飲め。わー、ジャパニーズピーポー、今日は NSK の予防に応えてコラだ。やったー、チャラリー、鼻から牛乳、それ中身牛乳だから。だからなんでそんなに牛乳飲ませたいんですか。牛乳は集中力アップさせるからな。集中力。みんなもう中学生だね。やれすけ寝るな。ガシンガシンガシン。集中力。授業続けませんか。飲まなきゃ。牛乳に相談だ。あなたの方はどうかな。鼻から。それなら黄色の便座ブロック。あなたの風に狙いを決めて便座ブロック。風邪じゃないで、刺激的に花粉だよ。花粉なんて風邪みたいなものよ。問題ないかな、問題ないかな。花粉舐めやがって。花粉の怖さ思い知らせてやるよ。お母さん風邪ひいたの。ああもうかゆすぎて目と鼻もいらないわ。これが花粉症の恐ろしさだよ。これは花粉症だわ。やるちゃん花粉症の薬買ってきて。はい。あなたの顔に狙いを決めて。なんだかお腹が空いたわね。ん？わっ、ヤネちゃんのうまいもの、いただきます。ただいまあれ、俺のうまいもんがない。そうだ、お母さんのハーゲンダッツ食べちゃおいただきます。おいしい。何人持ってんだよ。どの口が言ってんだ。はい、ヤネちゃん、朝ごはん。ごめん、朝は米よりパン派で。はい、じゃあ食パン。最近パンアレルギーでバナナとか。はい、バナナ。さあ、食べなさい。ああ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 あ。いけいけいけ。6時過ぎたのにいつまでゲームやってんの。子供の俺が言っちゃいけないこと言っちゃうけど説教されるってぶっちゃけ最悪。しばらくゲームは没収です。おい、俺のスイッチ。成人したら開くからそれまで我慢しなさい。くっそー、絶対開けてやる。開かないな。そうだ、これで時を進めよう。開いた、うん、あんた成人するまで開けちゃダメって言ったでしょ。はぁ、素直に待つしかないか。ようやく俺も成人になった。スイッチを返してもらう。ダメクセジじゃないの。待たせたな。覚悟はいいか。かかってこーい。魔漢高速ゴー。貴様といたこの数年悪くなかったぜ。俺たちはファミリーだ。いけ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 。あんたいつまでゲームやってんだろ。人生は一回きりなんだから大切にしなさい。違うよ、今始めたばっかだよ。ああ、ちょっと待って、奥さん。ああ、俺のセーブデータが。俺がどれだけこのゲームやってきたか、お母さんは知らないんだ。お母さん、俺の名前わかる？ここはどこ？私は誰？さすがにやりすぎたかな。セーブポイントまで戻ってまたゲームし直そう。いけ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 。あ、折れた。ほら、シャーペンは使用禁止だ。なんでですか。ノックオンがうるさいからな。
先生の声の方がよっぽどうるさいですよ。それに芯が刺さってしゃべれるな。それは鉛筆も同じですよね。毎日鉛筆を削って時間を利用していた。どうすればできるんだ。これからお前は毎日何本鉛筆を削る。めちゃくちゃだろ。その後屋根助は感謝の気持ちとともに鉛筆を削り続けた。どうだ、一日八本はきついだろう。人間をなめるなよ先生。屋根助の鉛筆削りは音を置き去りにした。お前さんは何にも分かっちゃいねえよ。実務さん、あ、なんだこれ。今の時代はアップルペンシルでしょ。 Stay hungry, stay foolish。 もう少しですからね。はじめましてお母さん。うちの息子生まれてから一度ママって言ってくれないわ。お母さん、やねちゃんママって言って。男がママって呼ぶのはマザコンみたいで気持ち悪いでしょ。俺はもう小学3年生だぜ。じゃあこの漢字の読みは。ことごとく。ママでしょ。この英語を日本語訳してみなさい。ぼちぼち。ママでしょ。戸惑い、傷つき、誰にも打ち明けずに悩んでた、それももうやめよう、 Let it go。 ありのままのでしょ。そんなに英語使いたいならこの単語読んでみなさい。 Any animal of which the female face higher no milk from her body。 まあまりでしょ。ぬいぐるみとゲームしてんだよ。俺兄弟が欲しくて。はにゃ、フォートナイトで通信とかしたくてさ。無理よ、さすがにもう埋めないわ。ごめんねごめんね。おい、来て来て。いらっしゃいませ。はい、お母さん。メタモン。何よこれ。お母さんよろしくお願いします。ただいま。卵できてるじゃん。もらうね。よし、頑張って孵化させるぞ。よいしょ。おや？メメメメ。え、お母さん？まあいいや、一緒にゲームしよう。するかー。99点。もっと頑張れやして。ユート3点。お前本当に人間か。先生、子供を褒めた方が伸びるって論文でも証明されてますよ。やねして、今日のテストは0点だ。あ、よく名前かけたな。やねして。やったー。好きです、付き合ってください。普通に無理。来週行きだ、やねすけブレイバー。もう先生何なんだよ。ボキの出たのはやねすけブレイバー。遅刻遅刻。よく学校に来たな、やねすけブレイバー。そんなむやみに褒めても伸びませんよ。いてててて。でもお前はちゃんと伸びてるじゃんか。本当だ。この帽子をお前に預ける。俺の大切な帽子だ。大事にしろよ。